はい、シンシンです。11時半からラーメン食うやつ、今日はこちら、バーン、男山ちゃんラーメンっていう、山ちゃんって誰っていうラーメンなんですけど、めちゃめちゃ美味しいので、アップしようかと思って、ちょっと今からスープ作るのでちょっとお湯取ってきます。取ってくるわ。よし、はい、ここに沸騰した熱々のお湯がありまして、豚骨ベースなんか、まあ後で並べか、はい、豚骨ベースな感じです。いや、ちゃんと説明しようか、ちゃんと言うとこう。でこの器、ダイソーで330円の、二重ステンレス、なんかラーメン、なんていうの、丼、一番多分大きいやつ。でね、本当にあの、熱湯注いでも熱くないので、めっちゃ、あ、危ない。これは違う。これは麺ね。で、これ。めちゃめちゃいいです。で、保温効果もめっちゃいいので、めちゃいいので、ほったらかしてても、ずっと熱い熱い、熱いまんま。ドロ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 。僕はね、麺はね、だい麺じゃない、スープはな。はい、こんなもん。麺じゃないわ、スープ、危ない。スープは少なめにしてます。味が濃いので、もうちょっと湯がいていきます。あっ、ノーカットで、音だけで。まあ、だから僕はあの、割り方が好きなので、硬い、本当に針金とか割り方って言われるやつが好きなので、1分ぐらいかな、1分ぐらい、湯がいて元に戻すっていう、そういうスタイルです、俺はね。なので、まあちょっと粉落としって感じですね。割り方、粉落とし、針金、あの手の類が好きです。はい、ガリ。本当にさっと湯がくだ。はい。湯がきましたので、はい、湯がきましたと。ノーカットでお届け Vlog。 はい、進んだわけでこんな感じですね。つけ麺チックな感じになるけど、まあそうじゃなくて、男山じゃん。もう具はね、何も入れないっていうか、具はない、具を入れるのがめんどくさいっていう。はい、これだけで OK。やっぱ卵とかキクラゲとかなんかね、あった方がいいとは思うんですけど、こんな感じ、こんな、もうちょっと見せれんな。ほら、すごくない？熱湯を注いでるのに普通に持てるので、これめちゃめちゃいいですよ。ラーメンとか、まあお子さんとかにもこのサイズのちっちゃいの売ってるので、めちゃ良いです。熱々のやつ、ほんで熱々なんでね、食べるときは注意してくださいっていう、これがね、いいんです。で、冷たいときは、冷たいものを入れて食べてるときは、なんだ、グラノーラとか牛乳とかは、ずーっと冷たいまんまなので、非常に良いです。では、いただきます。いただきます。はい。こんな、見えにくいけど、見えにくい、麺しか見えない、このおつゆも、まぁ、あ、ちょっと後で見せていただきます。本当。
麺方が大好き。ちょっとね、ニンニク、じゃあちょっと食べながら、ね、原材料名、小麦粉、あ、これね、あ、でもニンニク加工品、菜種油、豚油、シャロットか、これ香辛料、抽出酸化防止剤、何味かな、ざっくりとは。全国食べ歩きあんぎゃの末にたどり着いた麺とスープと具材三位一体の味と風味を熊本ラーメンで表現する。ただひたすらに味の何これ、新追求を、それがラーメンと、味のことは一切書いてない、意気込みだけ書いてます。なので食べてからのお楽しみっていう感じですかね。なんていうかな、豚骨醤油ベースの気がするんですけどね、豚骨醤油にニンニクが入った感じ。薄く作るとね、あんまり美味しくないんで、濃ゆい感じでトロトロな醤油で食べたらいいと思います。美味しい。美味しい。もう汁までガブガブ飲める。最高だな。あ、そう、今日はあの冷凍庫にもなかがあったね。よくしょう。はい、バニラもなか。よくわからんメーカーでしたけど、まあどんなもんかっていう、ミルク濃厚なのか、うん、おいしい、うん、おいしいな。うん、うまい。なんだよ、ラクトアイスっていうのかな、濃厚だけど軽い、おいしい、うまい。じゃあゲーム練習しようというわけでありがとうございました。